はい、皆さんこんにちは。カタリウムのカタリです。ニアオとまた続きやっていきたいと思います。まるまる続きですね。迷子ロボット、もう大丈夫だよ。早く戻ろう、別の敵が来るかもしれない。なんだそんなダダをこねないで。トゥービー、どうしよう。こんな小さな機械生命体の相手をしたことなくて。私にもわからない。担いでっちゃえばいいじゃないか。言ってるそばから来ましたよ、トゥービー。わかってる。大喧嘩ですね、要は。結構敵が強いというか、多いというか。いなくなった。あ、いるじゃん、まだ。要は兄弟喧嘩でお兄ちゃんをかばったお母さんのことを怒ってんですね。僕は悪くないんだって。気は済んだ？お母さん心配してたよ。だから僕たちが来たんだ。一緒に帰ろう。これまた守りながら地道に行くやつだ。僕たちから離れちゃダメだよ。ちゃんとついてきて。っていうかこっちがついてくんですけどね。してたよ。だから戻ってちゃんと謝ろうね。なんかゼンマイ仕掛けのロボットみたいですね、これだと。あそこの前回のね、上どうやっていくのかやってみたいなっていう。その前回はもしかしたらあのボツになってるかもしれませんね。ただうろうろしただけだったからな。とか先に敵がいない？すげえやられてる。やべ、そこに3分ぐらいでした。一人行っちゃうの？ちょっと待ってて、いろいろ拾うものがあるんだよ。どこ行っちゃった？あ、いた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 。あんまり離れちゃうと動かなくなっちゃうのかな。
そのようです。とりあえず前回からセーブしてないのでしておきました。やたら出てきたな今。なかなかめんどくさいな、この手の杖は。自分が思った通りできないですからね。とりあえず待っててはくれるみたいだから、多いですね。よし行こう。1ポイント半分以下になっちゃった。結構高そうなんだけどね。で先行って倒してようと思ったけど、新たに敵が湧くんで一緒に行くのがいいみたいですね。あそこからだね。もうちょっとだね。ちょっとだろうな。村までもうちょっとですからね。よし行こう。この青くズボン風に塗装してるのがまた。機械生命体ってよくわかんないですね。どういう意味なのかな。あ、誰かいるぞ。お母さんじゃない？ね。連れてきたよ。早く行こう。よし、完了したわ。なんだか人間と同じですね。お、いろいろもらえました。はは、行っちゃった。
これでクリアかな。おーし、完了しました。これを届ける。あ、そっか、これ前回取って届けてなかったんだね。これパスカルの村だから、このまま村に入りますか。よし、ここだよね。よし、取れた。真珠。オッケー。ここを倒すなんとかなるっていうのがあるのかな。やたらここで死んでる人いっぱいいますよね。でプラス4とか結構強いのつけてた人たちだよ。だってということで、久々に、セーブしてバンカー行きますか。確かバンカーがねメインクエなんですよね。バンカーってあの宇宙ステーションみたいなところですね。以上がエイリアンシップの報告です。ああ、エイリアンシップのとこまでか。すでにエイリアンは、この情報は人類会議で結論が出るまでは最高機密として扱うことにする。くれぐれも他言のないように。はい。君たち二人にはパスカルという名の機械生命体の情報収集を命ずる。え、パスカル、あの怪しい感じの機械生命体ですか。あの怪しい感じ。昨年の人類会議からの通達だ。特殊な個体の調査は今後の作戦の重要な資料となるからな。了解しました。なるほど。オペレーター。さてここはもうやることはなさそうだね。あ、メール受信したって。司令官も本当に人使いが荒いですよね。しかも行き先はまた廃墟都市ですか。久しぶりだしちょっと休んでいきません？トゥビー、気が向いたらね。メールボックス、ジャカス、魚食べてもらいたい魚。マジか、ジャッカスいろんなことやろうとしてるな。パスカル、お値打ち情報。道具屋さん、新しいアイテムが入荷した。どっちにしても行かなきゃいけないようですね。パスカルの村。さてじゃあこの辺で終わりにしようかな。大きくはメインストーリーは進まないのかな。どうなんだろう。道具屋さんだからこれだよね。
ってるもんばっかりだぞ。え、特に何も増えてないぞと。いやこれ集まんないですね。チタンとかどこで手に入れるのかな。そうするともう一段階強くなるんですけどね。歪んだ針金とか、これなんか全然手に入らないもんな。ああ武器見なかった。変わってないんですけど、変わってないですね。上池となっている。さて、直接パスカルさんと話すのは久しぶり。主義、何百年も生きている。はい、何でしょう。他の生命、機械生命体。はい、何でしょう。この村以外にネットワークから切り離された機械生命体はいるの？この村以外ですか。先日の二人に倒していただいた遊園地の歌姫はそうでしたね。歌姫、あれか、気持ち悪かったやつ。歌姫、あれが。あとは森の国にもいるのですが。森の国。森の国。この近くに広い森があるのですが、そこに機械生命体たちが集まって国を作っているのです。国を作ってる。とても排他的なグループで、我々が近づくこともできません。場所は廃墟都市の北東にあります。大きな商業施設の廃墟から行けるはずですが、あの辺りは最近物騒なのでお気をつけください。森の国、調べてみる価値はありそうですね。森の国ですか。森の国ってどっから行くんだ。あれ、これまだ終わってないの一体彼らはどこにいるのだろうか。なってる。これマーカーは消してしまっていいと。これだね。廃墟都市、こっから行くのかな。多く入っていったとこみたいですね。あった、ここだ。これどこ。レジスタンスキャンプのとか、この辺。キャンプの外ですね。流浪のカップル。じゃあ一旦キャンプ戻った方がいいかな。とりあえず今回ね、この辺で終わりにしたいと思います。またちょっと進みましたんで、新しいとこへね行けるみたいですね。そっちの方へ次回は行ってみようかなと思います。最後まで見ていただきましてどうもありがとうございました。